ンゼルスはトラウトから退団の意思表示があれば、トレードに応じる意向と報道。現在32歳のトラウト、残り7年総額2億4815万ドル350億円の契約が残っています。トラウトが移籍するならどのチームがベストなのか？さすがに怪我が多いと扱いにくいやろな。怪我も多い今のトラウトだと、エンゼルスが多少の年俸負担をしないとトレードは厳しいだろ。悲しいけどトラウトはもう劣化しまくってるからな。エンゼルスに残った方が一番お金もらえそう。正直頭がいいアストロズ、ブレイブス、ドジャースあたりは手あげないよな。でも正直プレイオフ無理でも家族第一のトラウトは普通に残ると思うけどな。トラウタニを見れるのは今年で最後の可能性もあるのか。トラウタニ一緒にドジャース行けばもう無敵やん。大谷と一緒にドジャースに行こう。エンゼルスは一度潰れた方がいいぞ。大谷と共にドジャース行こうぜ。トラウトも大谷もいなくなったエンゼルスなんて見るとこないだろ。トラウトを引き抜ければ大谷がハッピーセットでついてくる可能性。トラウトと大谷が同じチームに移籍してエンゼルスをボコすかい。トラウタに揃って買いたいかな。トラウトも翔平も勝てるチームに行くべきや。いいぞ、大谷と一緒にアナハイム刑務所から脱出しろ。大谷の今後球界にも、最も影響力のある人。トラウトは家族いるし何もしなくても金は入ってくる環境変えてまで、本人もポストシーズン行く気ないやろ。すでに殿堂入りも確実なスーパースターなのはわかるが、近年怪我がち衰えが始まってるかもしれない年齢で、この残った長期高額契約を引き取るのはリスク高すぎて、トラウト本人が契約見直す以外引き取り手はないのでは。トラウト獲得するのに手を挙げるチームっているかな？このままだとエンゼルスは再建突入やむなしやろ。マイク・トラウトでさえ、2019年のオフに12年契約を結んだ途端、成績が下降。なぜか怪我が多くなるメジャーの怪奇現象。ほんまはレンドンに出て行ってほしいだろうに。